はい、こんにちは、ブルコスです。ということで続きやっていきましょう。バイオ RE4。オープンセサミ。前回チェーンソー姉妹をね、あ、なんかムービーシーになってる。嫌な予感がするぞ。あの、ぜひ、嫌な予感が的中したら、チャンネル登録ボタン、グッドボタンを押してください。ですよねなんか、え、あ、ここに来て、あ、それ、キッチンナイフでよかトヨ。あれ帽子。帽子が復活してる。あ、やばい。え、なにこれ。迷える魂を我らが清め導く。え、ちょっと待って。あ、ここです。ここでその、使っちゃうのね。あ、これで戻れなくなった、完全に。カム、チャイルド。来たれ。カム、チャイルド来たぞ。え、ちょっと待って。ちょっと待って。くるくる。村人、タッチから逃げる。うわぁ、なんかこいつらいるんだ。むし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 。あ、ちょっと、アシュリー、ちょっと待って。調べない。装備。あ、いて。よし、逃がしてください。え、ああ、おいで。逃げるで。逃げるでし。オッケー。あ、めっちゃ、あれ、アシュリー来てる。アシュリー、おいで。こんな時に一本背負いさせられるなんて思いもしなかったです。あれ、橋が終わった。こっち。This way。 あれ This way。 ちょっと待って、え、これ追いかけていかなきゃ。シビアすぎる。こちらの攻撃が効かない相手から逃げた方がいい。今回のタイラント判定、こいつですか、マジか。え、どうしよう。ハンドガンでやっていくのはきついか。ちょっと耐久力がどのくらいあるんだろう、他の村人たちが。アシュリー、タイト。あ、これ。ちょっと。あー、こっからか。またムービーシーンか。よし。あれ？あ、ムービースキープ。おいで。ハーリー。あ、一撃で死んでくれる。よし。オッケー。ほら。奴らを気にするな。あー、ちょっと待って。こんな時に限って。ほら、起き上がって。来るな、やっちゅうの。痛い。あい、アシュリーおいで。こっち。あ、アシュリー、なんか嫌な、嘘。え、こんな時に、なんかない。無理。急げ。よし、オッケー。あ、かっこいい。そのまま落ちていけ。冗談ですよね。ここで村長来たらやばいぞ。ここで村長来たら、大海で抜け、かっこいい。危なっ。え、目の前に村長立ってる？違う？あ、違う、諦めてどっか行ってくれた。おお、なんだよ、パート始まって速攻で修羅場じゃねえか、ビビったー。おお、いや、今更ブリッジ。これ、このまま進んでって、ウェルカムってやついないかな。ウェルカムさんいないかな。そう、もうレオンのことなんかほっといてさっさと逃げてくれたらいいっすよ。あ、ウェルカムいたね。あ、もうこの廃工場、まさに戦う気満々じゃない。あ、ライフルありがてー。ハンドガン、16発。あ、もうなんかもうボスじゃん。よいしょ。お、ショット。あ、いいね、ショット。あ、ほら、一級品ばかりなんですよ。ウェルカム、トレードなんか増えてる。あ、違うわ、ガンパウダー。あ、ガンパウダー。そうなんだよね。私、ハーブが大好きでね。そう、これ交換しとけば。落としても仕方ないもんね。ガンパウダー。チューナップしとく。ナイフ needs care。スナッケッシュ。あんたの精子を分ける。そう、それは分かってるんだ。いや、まだ大丈夫。Anytime。ちょっと待ってね。なんか
取り忘れの、あ、あ、違う、これはあれか、敵を倒した時に出てくるやつね。なんて読むのこれ、社畜小屋、俺じゃねえか。違う、まさかここで待ってるとかっていうオチ、あ、待ってるオチだね。うわうわ、臭そう、めっちゃ生臭そう。とりあえずこれを合体させて、無理だね。で、やつに閃光弾はいらないから、しょ、あー、うわー、あと1個足んねえのか。ガンパウダー。これ50、違うな。あ、今59発あるよっていうことか。ショットガン、いや、ここはサブマシンガンの方が良さげだろうな、多分。よいしょ、OK。もう1個作っとこう。よし、これでサブマシで、ジャブ、あー、あ、違う。レッハか。よー、ジャブジャブ、びっくりー、ドッキー。登場、あれこれもしかして、あ、エロい、スカート覗いてる、ただのエッチな親父だった。無駄な、あれちょっと待って、おっさん帽子どこやったのまたハゲがバレた。今回のやつなんかすごい物々しいな。そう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 、全然聞かない、タイラントなみたいな。あ、帽子拾ってる帽子だけは欠かせませんって、なんかインディン・ジョーンズみたいな感じになってるな。反逆者を打ち砕く。ダメか、逃げる、逃げろ、さあどこに、どっか隠れてろって話。くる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 、ドーン。やっぱ村長戦といえばこれだよね。変身の仕方がナチュラル、かっこいいぞ、ちょっとかっこいいぞ。どうすればいいんだろう、どうすればいいんだろうね、わかんないよね。ちょっと待って、パキン、ほら、あ、これ登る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 、おお、おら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 、よし、パキン、向こうには行けないのか。キッチンナイフゲッチュ、お、いい、あ、ちょっと待って、あ、間違えた、 R 押しちゃった、死ぬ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 、え、閃光手榴弾、閃光弾効くってことこれ、あ、やった、とりあえず回アイテム回収は最優先事項。お、近っ、パリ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 は出てこない、パリは出てこない、パイキーン、折れた、折れてない、オッケーオッケーオッケー、食らってる食らってる、なんか背骨、脊髄、背骨、脊髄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 、背中をずらしておいてからの、おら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 、あ、ちょ、目玉があった背中に、そいつか、弱点、しまったな。ジャッジメント、すげえかっこいいし、めっちゃ喋る、おめえの方が愚かだよっていうね。おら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 、いい、あぶれ、かっこいい、もう一個、かっ、避け方がスペシャリスト、かっこいい、ただ弾がない、半弾、わ、しまった、後ろに目玉あったのか、あ、これ、お、いいいい、オッケー、かっこいい、慣れたら楽だぞ、慣れたら楽だぞ。ガッキーン、ガッキーン、お、よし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 、上半身と下半身のお別れタイムや、ちぎれた、あ、ちぎれぼっち、きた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 、え、ますます狭くなっていく、そしてなんで上半身だけでこんな元気なんだよ、それもゴキブリかよ。ノー、どちらかというとサソリっぽいですね。あれ、サソリになった、あ、ちょっと待って、あ、ちょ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 、さす、あっちゃあっちゃ、なになになに、さっきより元気になってる、オッケーオッケーオッケー、あ、そういうことね、そういうことね、わあ違う、あれは無理だ、おーおーおー、射的ゲームになってる、ほら、よしよし、あ、違うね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 、ほいほい、甘い、そっちがそう来るなら
あ、外れた、下手くそ。あ、近づい、あ、早い、近づいてくんのが。そんな物騒なもん使うなよ。よし、あ、来た、オッケー。あ、違う、あー、穴だらけの下半身、穴だらけの雪と女王、近づいてきてる。逃げる、危ない、そんな、ダダ来ねないの、またどっか行きなさい。あれ繰り返したら死ぬじゃねえか。おー、2つダブルは同じ意味。ちょっと待って、まさかの同時攻撃。あ、そっちか、危ない。ほっ、かわすがない。神に背くなと許されるの、誰のこと言ってんのかな。危ないぜ。オッケー、あ、下手くそ。よし、さあ拾っておいで。じゃ、拾わないのかよ。拾わない、痛いのだよ。ほら、オッケー、もう一発。ほっ、あ、ちょ、おー、今さらかわす。おー、主よ、お力よ。誰のことなのかな。出し物は全部終わりですか。食らわない。やっぱり弾がカツカツになる。お、やばい、ほっ、危ない。悔い改めよ。何も神に背くことなどしてない。私は邪神教だ。オッケー、死んでも死なない存在。あいつの何か、お爪がネイルアートを綺麗になってた。おお、え、ぬるん、あー、いいね、原作通り。そんなところで叫んでたら村人来るから良くないんじゃない。あ、助けてくれる。あ、結構アグレッシブ。ダメだよ、急に燃えてるところに酸素入れたらバックドラフト起こるぜ。よいしょ、拾う。で、拾ったところで、あれ、3万ペセタはないの。大丈夫、行く。ちょっと待って、あとアイテムはないか。よし、じゃあ脱出しましょう。脱出した瞬間にドーン、あっぶね。あ、すげえ優しい、好き。あ、太ももがたまらん。あ、だんだん心開いてくれてる。どうする、こいつが実は一番の悪党だったら、ただただ君のことをエロい目で見てるおっさんかもしれないぜ。28歳か、若い、時期に追ってが来る、急ごう。あ、ならない、なれないっす。あ、なるほどね、あっちからこう実は飛んできてたってこと、ピョーンって。しかし、まあ本当にサソリになってたね、すごってか、こんなあっけなくなんかこう出てくるとは思ってなかったかな。ほんでこっちちゃっこ入れて、でもこれがな、原作だとな、せっかくやったのにっつって敵が出てくるオチになるんだけど、いいよね、さすがに今回は。あ、チャプター6結構短めか。これはあの原作にあったあのトラックなのかな。あ、やった。え、アクセサリー、部屋から、金、銅、粉。特に、あ、ちょっと待って、アイテムが、あ、あった。よいしょ。てん。よし。エメラルド。ちょっと待ってね。なんか組み合わせられそうな宝ないか。めっちゃあるじゃん。組み合わせ。これ。あ、違う。交換しただけになってる。こんな感じかな。デュオボーナス。まあでも、これはそうなるよね。え？違う。これ紫ある、あったっけ？あ、紫ねえか。じゃあ、いいや。組み合わせ。で、これは、じゃあ、こっちと、もう一個。ほい、オッケー、デュオボーナス。で、組み合わせ。宝だいぶ溜まってきたね。これがなんか3つ同じのハメハメできそうだね。スリーピーやな。オッケー、違う。こっち。いやー、なんか、うまいこと言って順調。え、ちょっと待って。ん？金になってる。キーアイテムじゃなかったのか。あ、これ、そしてこれも売れるようになってる。あれ？キーアイテムになってるぞ。
キャあ、違う、キャって言うんじゃ、宝になっちゃった。格下げですか。へぇー。まあまあまあ、いいでしょう。さてと、武器見直しろだね。でっかいね。なんか、原作よりもはるかにでかくなってる。すごい謎解き多くなりそう。てか、こっからホラーパート、めちゃめちゃホラーパートになりそうな予感がするよ。あ、こんな弾でいけんのか。てか、めっちゃもう、おお、なんだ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 。え？あ、自動で持ち上がっていくシステム。まるでここに招かれたかのようになってんじゃん。サドラー早々にあれだね。見限ったって感じ。実は上から、20歳から80歳になったサラザールが見てるんじゃないですか。ソビエタツキャソですよね、ですよね。いやー、お疲れ様でございました。無事に村を抜けてようやくお城にやってきたっちゅうところっすね。感慨深いわ。いや、村だけでのボリュームが半端、さらば狂気の豪華に抜かれて、おお、そういうことね。ね、あ、意外と短い。34分しかプレイしてなかった。ね、まあでも一回死んじゃったね。まあ、死んだというよりは、あの、ミッションフェイルドになったというか、そんな感じですかね。あ、意外と短かったね。やっぱチャプター4のね、謎解きとかがね、結構グリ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 やってたからな。装備入れ替え。キッチンナイフは意外と助かるんだな。他特にいた。今のところ大丈夫かな。そうなんだよね。ここら辺の素材とかもさ、いらない分預けられてたら一番いいんだけど、そうはいかないんだもんね。ケースもかす、あ、そうだ。そうだね。あの、あの、銀と金がなんか、いくつかあるから、それを使って新しいチャーム手に入れて、アップさせていくようにしよう。OK。そんな感じですね。はい。ということで、本日も動画最後までご視聴いただきまして、どうもありがとうございました。ぜひね、村長倒しておめでとうって言っていただける方は、チャンネル登録ボタン、グッドボタンよろしくお願いします。ではまた次回パートでお会いいたしましょう。お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。